風18号は中国四国地方の一部と近畿地方を暴風域に巻き込みながら北東に進んでいます。ディスニーチャンネルをご覧の皆様、おはようございます。しのぶです。小池です。今回の企画は聞こえますか？台風の中でバドミントンのラリーが何回できるか。今回台風18号、なんと24年ぶりぐらいの大きな台風らしく、名前はタリスって言います。確かタリス。はい。ちょうど雨の方がね止んだんでね、こちらのサンポートの方で海が近いので風もやっぱ一番強いんじゃねえかなってやってきました。はい。企画者はソースさんです。悪い人です。悪い人です。そして付き合ってくれたのはコウキだけです。寂しいです。では行ってみましょう。何回できるか皆さん予想しとってください。何回できるか。声聞こえますか？しゃあやるで。全くもって面白くない。おい、いける、取れる。あ、おい。おい。いいよいいよ。3回。3回。3回パス手が。おい。雨やんのもぬるとしかない。記録は3回です。はい、できません。無駄にこけて滑って溺れるだけ。もうしません。台風の時は皆さん外であまり遊ばないように、はい、特に海の近くなど行かないように。お願いします。良い子は真似しないでね。はい、帰ります。最後まで動画を見てくれてありがとうございます。チャンネル登録お願いします。通知高評価もお願いします。かわいい。